デベートへようこそ。本日は、抑圧された声、特にウイグルの詩人たちの魂の叫びをいかにして世界に届けるかという問題を考えます。この議論はですね、詩集 Imprisoned Souls、つまり囚われた魂たちの出版をめぐる、関係者の言葉から浮かび上がってきました。ここでの革新的な問いはこうです。これらの声を世界に届け、そして歴史に刻むためのその真の原動力は一体何なのか。伝統的な出版社が持つプロモーションや流通といった、組織的な支援システムなのか。それとも詩そのものが内包する力と現代のデジタルツールが可能にする草の根の拡散力なのか。私の立場としましてはですね、その個人の情熱というのは、不可欠な火の種ではあるものの、最終的にその炎をですね、世界的な影響力へと育て上げるのは、やはり出版というこの体系的な機能だと、そう考えています。なるほど。私はですね、少し違う見方をしていまして、出版社の役割はもちろん、非常に大きい。ですが、それはあくまで強力な、増幅器に過ぎないと、そう思うんですね。真の力、すべての根源にあるのは、極限状況で言葉を紡いで、その壁を越えて伝えようとする、その個人の意志。そして、その声を受け取って広げていくコミュニティの力。こちらの方が、より本質的な原動力ではないでしょうか。では、まず私の考えを、具体的に述べさせてください。この詩集を出版したハートフォードシャープレスの創設者、マラト・アキジャノフ氏の経験が、私の主張の根幹をなしています。彼の出版社は、21年間で250以上ものタイトルを世に送り出して、これまで光の当たらなかった中央アジアの文学を世界に紹介してきたと。驚くべきことに、彼が2004年にロンドンに来た当初、大手書店には中央アジアの書籍が文字通り一冊もなかったそうなんです。これはつまり、出版社という組織がなければ、一つの地域の文化が丸ごと、英語圏の読者から、存在しないものとして扱われていたということですね。ここで重要なのは、自費出版と商業出版の決定的な違いです。単に Amazon で本を売るだけなら、個人でもできます。しかし、出版社はプロモーション戦略を練り、世界中のブックフェアに参加し、翻訳権や映画化権といった二次的な権利を管理して、大学や図書館の書棚に本を届ける。これは作品の寿命を決定的に左右する組織的なサポートなんです。はい。そのサポートの重要性は理解できます。その最も劇的な例が、彼が出版したイゴール・サビツキーという人物の伝記です。当初、この本は全く売れませんでした。しかし出版社が諦めずにプロモーションを続けた結果、ある映画制作者の目に留まった。そしてドキュメンタリー映画、デザート・オブ・フォービデン・アートが生まれたんですね。この映画がきっかけで、閉鎖寸前だったサビツキーの美術館は奇跡的に存続が決まり、今では地域の観光の目玉として経済を支えている。これは個人の努力や SNS のいいねだけでは決して起こり得ない出版というシステムが文化を価値に転換し、社会的なインパクトを生み出した動かぬ証拠だと私は考えます。そのサビ付き美術館の事例は確かに出版の持つ力を示す、素晴らしいお話だと思います。ただ、それは物語のいわば最終章ですよね。私が注目したいのは、そこに至るまでのもっと前の段階なんです。声が世界に届くプロセスには、より根源的で、泥臭い力が働いているはずです。その証拠が、まさにこの詩集の編纂者アジズ・イサ・エル君氏自身の行動にあります。彼は出版社の助けを得るよりずっと前に、たった一人で5年以上もの歳月をかけて、オンラインのアーカイブや忘れ去られた雑誌、古本の中から、ウイグルの詩人たちの言葉を文字通り救出し続けたんです。この誰に評価されるでもない使命感に突き残された個人の執念こそが全ての始まりじゃないでしょうか。出版社は彼が集めた宝物を磨き上げたのかもしれませんが、宝物を探し当てたのは彼自身です。さらに言えば、詩人グルニサ・イメギ氏の無題という詩、これは刑務所の中から密に持ち出され、まずウイグルの人々のソーシャルメディアで爆発的に拡散しました。公式な出版ルートを一切経由せずに、声そのものが持つ力と、それを支えるコミュニティのネットワークだけで国境を越えたんです。
これは出版社代表自身が、いいね、シェア、一言一言が重要だ。現代ではそうやって物事は広まる。と認めている通り、現代における伝達の革新が、もはや旧来のシステムだけではないことを示しているように思います。なるほど。その救出という段階の重要性は認めます。アジズ氏のような個人の献身がなければ、このプロジェクトは存在しなかったでしょう。しかし、影響力の喪失という点で私はやはり組織的な力の方が決定的だと考えます。錆付美術館の事例は単なる美談ではありません。あれは本という物理的なメディアが存在したからこそ、全く別の分野の専門家である映画監督との、偶発的な出会いが生まれ、文化的な価値が経済的な価値へと転換されたケースです。これは計画された戦略的な影響力の喪失です。デジタルの拡散が広げるのは主に共感の輪ですが、このような持続的で大規模な社会変革を起こす力はまだ備わっていないのでしょうか。それは非常に説得力のあるご意見ですが、今回の詩集が持つ本質は美術館の事例とは少し違うと思うんです。例えば、詩人のアブドゥレヒム・ヘイトの詩。彼の言葉は刑務所から持ち出された後、亡命者コミュニティの間で歌になりました。そして、その歌が今度は本国で禁止されるという事態に至っています。これは出版物を介したずに言葉が音楽という別の生命体となって人々の心に直接届き、権力者を恐れさせるほどのダイナミックな影響力を生んだということです。これは文化的な抵抗が組織の外で自制的に、そして有機的に生まれることを示しています。映画化のような目に見える成果ももちろん重要ですが、人々の間で密かに歌い継がれることの影響力もまた計り知れないものがある。この生命力こそが本質ではないでしょうか。その視点は考えていませんでした。確かに詩が歌になるというのは本とは全く違う生命力の形ですね。しかし、それでもなお持続可能性とアクセス性という問題を考えなければなりません。SNS での拡散はその瞬間の熱量は高いですが非常に一過性です。アルゴリズムの気まぐれであっという間に情報の渦に埋もれてしまう危険性が常にある。一方で出版社は作品をカタログに加え ISBN、つまり世界中の図書館や書店で検索可能ないわば本のマイナンバーのようなものを付与します。これによって大学のデータベースに登録され、7年、10年、あるいはそれ以上のスパンで研究者や次の世代の読者がアクセスできることを保証するんです。創設者が語るように、英国だけでも毎年18万タイトルもの新刊が出版される。その中で一つの本を忘れされないようにするには、大学や図書館に直接働きかけるような地道で持続的な活動が不可欠です。それこそがデジタルの拡散力だけでは補えない出版社の専門性ではないでしょうか。その専門性自体は否定しません。ISBN を付与してアーカイブ化することの価値も認めます。ただ、その専門性を担保する出版社自体が時に門番、つまりゲートキーパーとして機能してしまうという側面を見過ごすべきではないと思うんです。今回、出版社代表は正直に、この詩集の出版を当初、非常にデリケートなテーマだ、面倒なことになるだろうかと躊躇したことを認めていますよね。これは何を意味するか。もし編纂者のアジズ氏にあらゆる困難を乗り越えるほどの尋常ならざる情熱がなければ、この企画はおそらく多くの出版社に断られ、日の目を見なかった可能性が高い。つまり、本当に困難な状況にある声、商業的なリスクや政治的な面倒を伴う声ほど、この出版システムというフィルターによって意図せずとも弾かれてしまう脆弱性を内包しているということです。情熱を持った個人がその門をこじ開けなければ、システムはそもそも作動すらしなかったかもしれません。私はその理屈には簡単には同意できませんね。その門番機能は質の担保とリソースの集中に必要不可欠なんです。すべての声が平等に扱われるべきだというのは理想論かもしれませんが、現実には限られたリソースをどの作品に投下するかという厳しい選択が常にある。そのフィルター機能があるからこそ、読者は膨大な情報の中から価値ある一冊に出会えるわけです。そして、本という物理的なメディアが持つ永続性と権威性も軽視できません。編集、デザイン、構成というプロのプロセスを経ることで、
単なる部部上のテキストは一つの洗練された文化的成果物へと昇華します。この形にするという行為自体がデジタルの本流の中で声を公正に残すための極めて重要な儀式であり、プロセスなんです。デジタルの拡散力はそのための補助的なブースターとしては有効ですが、本質ではない。そこがまさに私たちの見解が分かれる点ですね。私はその形よりも中に込められた声の伝達こそが本質だと考えます。編纂者のアジズ氏の思いを代弁した出版社の言葉がこの議論の核心をついているように思うんです。たとえ本を一冊も買わなくてもいい。詩の写真を撮って誰かに転送してくれるだけで助けになる。この言葉は目的が本の販売部数や文化的成果物としての完成度にあるのではなく、ただひたすらに詩に込められたメッセージを一人でも多くの人に届けること、その一点にあることを示しています。刑務所の壁を越え、国境を越え、人々の心に届くこと、それこそが最優先事項であり、そのための手段は必ずしも本に限定されない。むしろデジタルでの共有は物理的な本よりも早く、広く、そして時には検閲をかいくぐって伝わる可能性すら秘めている。本は非常に強力なツールですが、目的そのものではないという見方です。では、これまでの議論を踏まえて、私の最終的な見解をまとめます。個人の情熱やデジタルでの拡散は、この運動に火をつけたかけがえのない忍びです。その点は疑いようがありません。しかし、その忍びを世界規模で持続可能な影響力を持つ炎へと育て上げ、一過性のトピックではなく、歴史的な記録として確立するためには、伝統的な出版社の持つ体系的な構造、専門知識、そして国際的なネットワークが依然として決定的に重要である。これが私の結論です。私の結論はこうです。抑圧に対する抵抗の最も純粋な形は、個人の使命感とコミュニティによる自発的な共有に見出されます。出版はその力を増幅させるための非常に強力なツールではありますが、声が生き残り広まるための唯一の、あるいは最も根源的な条件ではない。その声が本来持つ力と、それを何としても伝えようとする人々の意志こそが、すべての原点であり、それ以上でもそれ以下でもない、と考えます。そうですね。これらの声が世界に届くためには、私たちが議論してきた双方のアプローチが根腹に絡み合いながら機能している。その点では意見が一致するかもしれません。しかし、どちらがより根源的な原動力なのかという問いについては、やはり私たちの間で見解の相違が残りますね。まさにその通りです。そして、このインプリズンドソウルズという詩集そのものが、個人の献身と出版社の力が奇跡的な形で結実した珍しい例と言えるのかもしれません。この資料は、声がどのようにして沈黙を破り、世界に響き渡るのかについて、私たちに深い策を促すものです。リスナーの皆さんも、次に本を手に取るとき、あるいは SNS で何かをシェアするとき、自分がどちらの力にどのように関わっているのかを考えてみるのも面白いかもしれません。